今日も暑いね。おう、いらっしゃい。上がって。どうも。扇風機出したんだ。暑いからね。そこで涼んでて。やると思った。絶対やると思った。おはよう。コナちゃん来てる。おっす。おはようじゃないわよ。もう何時だと思ってんの？それにしても暑いね。あんたもか。いや、普通やるって。やらないわよ。でも鏡も今朝やってただろ。